はい、皆さんこんにちは、榊篤でございます。ザクザクのですね、最近のですね、私がコラムを載せさせていただいている金曜日のね、第1名はね、長谷川幸宏さんかなのニュースの革新というシリーズなんですけども、いつもね、興味深く読ませていただいてるんですけど、今日は読んでみたいと思いますね。これ多分昨日のザクザクに出てた記事だった、ザクザクじゃない、夕刊フジに出た記事だと思います。ニュースの革新、岸田政権は中国を脅威と言えるか、米中二股外交に米国が不信感、国家防衛戦略欠如が問題、自ら国を守る姿勢を示せというタイトルでございまして、ちょっと読んでいきたいと思います。第208通常国会は来週17日に召集される、あさってですね。新たな変異株オミクロン株の感染者が急増する新型コロナウイルス対策とともに、2月の北京冬季五輪後に軍事的派遣拡大を加速、拡大の加速が予想される中国や、弾道ミサイルの危険度が飛躍的に高まった北朝鮮とどう対峙するかも重大なテーマといえる。岸田文雄首相は政界屈指の親中派である林芳正外相の起用や北京冬季五輪の外交的ボイコットへの対応などが影響したのか、ジョー・バイデン米大統領との対面での首脳会談がセットできない事態が続いている。日米同盟は大丈夫なのか、ジャーナリストの長谷川幸宏でいいんでしょうね、広氏が考察した。以下長谷川さんの文章ですね。岸田政権は中国を日本の脅威と認識しているだろうか。沖縄県尖閣諸島周辺に連日押し寄せる海警局の武装抗戦一つとっても、普通の国民には当たり前なのだが、実は政府はそうではない。1月7日に開かれた日米の外務防衛担当閣僚による安全保障協議委員会2プラス2は、共同発表で両国は今後それぞれの安全保障戦略に関する文書で同盟のビジョンを優先事項の整合性を確保するとだった。同盟のビジョンや優先事項の整合性を確保するとだった。米国は遠く、とっくに中国を脅威とみなしている。これね、岸田さんの認識は全然甘いと思いますよ。もうね、時代は変わったんですよ。もう中国は世界の敵になってるんですよ。世界というか我々が所属する自由世界の敵になってるわけですね。だからそこのところをね、認識してしないと謝るわけだし、すでに謝り始めていると、間違い始めていると言えるでしょうね。例えばドナルド・トランプ前政権時代の2019年に発表された国際防衛戦略は、中国とロシアについて彼らが米国の安全と繁栄に与える脅威の規模ゆえに、両国との長期的戦略的な競争が国防総省の主要な優先事項と明記した。要は明快に敵と定めてですね、これから抑えていくでと言うてるわけですね。となれば日本も米国に合わせて中国を脅威と認識しなければならない。それが中国に対抗する日米同盟の大前提となるからだ。これ安倍さんの時はよう分かってらっしゃったんですね。それを前提に動いていたんですね。だからクアッドも実質安倍さんが作ったようなもんですよね。だが現状はどうかといえば、公式には中国を安全保障上の強い懸念、過去21年版防衛白書と言っているだけだ。国家安全保障戦略に至っては、地域やグローバルな課題により積極的かつ協調的な役割を果たすことが期待されると、まるで仲間扱いであると。この文書は13年に策定されたので、当時としては仕方ない面もあるが、これでは甘すぎって話にならない。岸田政権は日米合意を受けて年内に戦略を見直す方針だが、焦点の一つが年内にてね、遅いやん、そんなもうすぐやれって話ですね。中国の位置づけになる、果たして米国のように中国を脅威と言い切れるのだろうか。私は危うさを感じている。私も感じます。分かってません、岸田さん。そこのところが甘い。
甘い。これまで何度も指摘したように岸田政権は米中二股外交を目指しているように見えるからだ。米国も日本に不信感を抱いているからこそわざわざ同盟のビジョンと優先順位の整合性確保を念押ししたのだろうと。まああれアメリカ側から入れてきた文言だったんですね。お前ら分かってるやろなと、俺ら同盟国やぞと、何が優先順位かちゃんと頑張れよと考えろよと、中国ちゃうでアメリカやでと言うてるわけですね。今後の日米協議は対中強硬姿勢を迫るバイデン政権と抵抗する岸田政権という構図になる。実はね、バイデン政権ね、そんなに対中強硬でもないんですよ、中身は。対中強硬には見えるようにしますけどね、見えるようにしますけど、そうでもない。やっぱりふにゃっとしてるところあるんですよ。岸田首相が北京冬季五輪の外交的ボイコット問題のように、日本には日本の立場があるなどと言い出すと、日米同盟が危機に陥りかねないというか、もう危機に陥ってるでしょう。アメリカは岸田さんに対してクエスチョンを持ってるわけですね。あいつ大丈夫かいなと。懸案の対米による日米首脳会談が開催できるかどうかも、対中認識で一致できるかどうかが最大の鍵になる。そもそも日本には国家防衛戦略に相当する文書がないことも問題だ。あるのは大甘な戦略と防衛計画の対抗、それに中期防衛力整備計画の3つだけだ。後者の2つはどんな兵器をどれだけ揃えるかという話であると、本来は国家の敵をしっかり見定めた上で対抗するにはどうするかを考えるべきなのに、肝心の前提が欠けているのだ。ここは脅威認識を明確にした防衛戦略をまず策定すべきだ。中国が尖閣を奪いに来てからあたふたしているようでは遅い。同じこと、北朝鮮についても言える。ミサイル発射は遺憾だばかりでは舐められるだけだ。米国に言われる前に日本が自ら国を守る姿勢を示す必要があると。長谷川幸寛さん、以上ですね。いつも短い文章でピシャッとまとめていただいてて素晴らしいですね。1953年生まれなんですか。千葉県生まれね。経大軽率、ジョン・ホプキンス大学大学院修了ですって。まあいいよ。はい。ということで、これ多分大丈夫なんで貼っておきます。全部読みましたけどね。目新しい内容ではないんですけども、岸田政権ね、国会始まったわけでして、その二股外交をいい加減にやめて、日米同盟をですね、基軸にしたですね、国家戦略を定めなあかんで、ということですね。岸田さんは本当危ういですね。この外交ということに関しては、もう全くその認識がね、なんていうのかね、10年ぐらい前の認識ではないですかね。ここまで米中対立が深まっている前の認識で、まあなんとかなりゃ話し合えばって思ってるんちゃうかなと。いや、ものすごく甘いですよ。ものすごく甘い。もしそうだとしたらね。大体林さんをですね、外相に起用した時点でですね、こうかなりずれてると言わざるを得ない。安倍さんはね、アメリカとルートを持ってるんですよ、きっと。向こうの共和党系と。で、どの系統から入ってきたのか分かりませんけども、林さんを外相にするときに、お前それは待てっと止めに入ったと言われてます。で、1日だけは止まったんですよ。一日だけは止まったけど、でも岸田さんは維持を通したわけでして、ちょっと頑固そうですよね、顔を見てると。そう、安倍さんの言いなりにはならんぞ、みたいな、そういうお気持ちがあったんかと思いますが、それ大きな間違いでしたね。おかげで日米首脳会談できないという状況になっています。この間違いね、林さんが外相でいる限り、日本は、こう、あれですね、こう、疑いの目で見られ続けるわけなんです。だから彼を政府から外す。という作業が必要なんですね。何かで起用したいんだったらですね、それこそ幹事長とかですね、その辺に置いといてですね、ちゃんと干渉してですね、中国のエージェントをやってないかっていうのを干渉しなあかんわけですけど、まあね、二階の時もそうでしたけど、エージェントなんですよ、連中は。エージェントなんで、もう一番いいのは政府からも党からも外すんでしょうけども、あれですからね、なんていうかこう、重要、人物というか、やり手というか、実力派ではありますからね、政治家としては。なかなか外せないのでしょうけれども、彼を外務大臣なんかに置いとくと、
それこそね、それこそアメリカは、とか見てるわけですよね。で、バイデンさんがですね、大統領になる前に必死、パンダハガーって言われてたんですけども、必死でその今イメージを払拭しようとしますね。ただちょっとまだ甘いところがあってですね、あいつ大丈夫かんやというふうに思われてますね。でもそれ俺は違うんや、パンダハガー違うんやというふうに、こう、一生懸命なさってるというのはわかります。だから岸田さんもね、自分がパンダハガーでないんだと。ちゃんと、ね、認識してるんだということをですね、アピールしなければいけないのに、ね、もうその絶好のアピールの機会であった冬季五輪の外交ボイコットも18日遅れですからね、あまりにもその甘いと言わざるを得ません。岸田内閣がね、崩れるんであればね、多分外交からだと思いますね。内政はね、財務省の言うことを聞いてりゃね、まあまあ安全運転はできるわけですよ。大きなことがない限りは。で、経済もですね、別に誰がやっても大して変わらないっちゃ変わらないわけですね。で、財務省の言いなりになるとですね、しょぼい政策しかしないんですけど、まあまあ、まあまあ、しゃあないでしょう、それは。とすると一番ダメなのは認識の甘い外交ということになりますね。多分しばらく日米首脳会談もできないでしょうし、でじわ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 これは効いてくると思いますよ。なんで、もう少し認識を改めるべきでしょうけど、まあ私が言うともしゃあないですけどね。はい。ということで、このザクザクの1ページ目貼っておきますんで、確認されたい方は行ってみてください。はい。皆さんどうもありがとうございます。